で、ご乗車ありがとうございます。まもなく小倉に着きます。降り口は右側です。8番乗り場に着きます。開くの後、足元にご注意ください。お降りの際は車内に停車。
本日も JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車が普通列車の下関行きです。これより本日終点下関のお電気1停止に停まります。お客様にお願いいたします。優先席付近では後続シーは携帯電話の電源をお切りください。それ以外のそれがマナーモードに次は終点下関です。この列車は遅れておりました門司港行きを待ち合わせた影響により門司駅を約3分遅れて発車しております。発車遅れましてご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。お詫びいたします。
が参ります。危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。降りの席はお足元を十分
快速荒木行きまでお待たせしました。3番乗りの快速の荒木行きの到着です。